も放り込んでいく感じですね。これに入れないでこれかペットボトルに入れていく。生乳使用。あちらに出しに行こうかな。ちょっと見ていく。あ、経験だ。この後行くわ、ちょっと。ありがとう。うん、ペットボトルでもいいよ。山根先生、完全に寝ました。で、どうしようかな。なんか、皮膚になってしまってる。まだ皮膚がくっついてますね。いいです、いいです、どうぞ。全然気にしないでください。なんかすごいね、見られてるな。水食かなんかでバーって洗い流します。うわ、一回流した方がいいね。そうですね。そしたらこれ下があれなんで、これ頭持ってこのままこれにバーって入れて、じゃあ庭に行こうって私とできないですね。バーッと流します。あ、取れた。中にいっぱいついてるかな。マスク取れた。ああ、ちょっとやっぱ難しい。マスク押さえてもらったの。ありがとう。バーッと流した。やりましょうか。よし、一回じゃあ入ろうか。これトイレに流していいです？こうやって書いてる字が一応あ、ちょっとニャンジーさん。あすでる。あすでる。おい。おい。水があんまない。よいしょ、ベルちゃん。こういうふうにね、はい、ここもないしな。はい、
よだれ垂れるのに。あれやな。結膜これ。そうです。結膜やん。出てきました。こっちもな。はい。目薬しよしてます。